織田の勢い衰えないな。だが戦うしかない。東道高虎、大谷義次、姉川の活躍を称え感情を取らす。俺たちのような下級の武士の名前まで覚えてくださっていたと、しかも感情まで、ありがとうございます。お兄様、いえ、信長はおそらくこの小谷城まで迫ってくるでしょう。その時にはまた私たちを助けてくださいますか。ああ、長政様、お市様、このご恩、死しても果たします。忠義とは、生きて果たすものだ。はっ。